ちょっと皆さんのねコメントを参考にしたいなと思っていて、11月って何でしょう。あ、推しの舞台が楽しみですと、大事ですよね。祝日を大事に楽しみにしていると。11月3日祝日ですね。今月はお仕事がいっぱいありますと。何を押されてるんですか？確かにお仕事大事ですよね。うん、確かに11月こそは紅葉を見に行く。あ、これ大事ですよ。楽しみは90万人到達の設置。あ、うん、結構増えてるみたいなんですよね。今見てもいいんですか？89万9734人。ちょっと増えました。